はい、皆さんこんにちは。機械系男子のケンイチです。今回はですね、こちらの川上美恵子さんの父と蘭を読んだので、こちらを紹介したいと思います。これはね、今、僕が海辺のカフカを読んでて、純文学ってなんだろうってのを、いろいろと、YouTube の動画とかネットの情報を拾ってると、この川上美恵子さんっていう方が、この父と蘭っていう作品で、芥川賞も取ってる純文学作家といったらこの人って感じのね、結構ね、名前が上がってくる人らしいんですよ。僕はね、全然知らなかったんですけども。それで、ちょっとこの気になったんでね、父と蘭を読んでみたんですけども、正直言うとですね、この父と蘭っていう作品に関しては、結構女性の生理的な問題、身体的な問題に、フォーカスを当てられて書かれてたので、その問題に対してね、僕の男性側からの視点としては、あまりね、共感ができないっていうか、どれだけ大変なことかっていうのは、もう想像でしか、わからないので、あまりね、ちょっとね、感情が、ね、入ってことはなかったんですよ。あとはね、その川上美恵子さんっていう方の印象についてなんですけども、これはね、やっぱ純文学ってわからないなってまた思ったきっかけにもあって、僕はね、梶井元次郎さんをちょっと思い出しましたね。特にね、この、父と蘭の方じゃなくて、この2作目の方、あなたの恋は、あなたたちの恋愛は瀕死っていう方で、これでね、最後の主人公が、男性に殴られ、コンクリートにね、頬が打ち付けられて、その頬とコンクリートの間に、この夜のどんな光も届かなかったっていうシーンで、終わっていくんですけども、その瞬間の感情が、梶井元次郎さんのレモンの最後のシーンを読み終えた時とすごい似てて、レモンを、本棚の上だっけな、うず高く積んだ本の上だったっけ、どっかの上にポンって置いて、主人公帰ってったっていうあのシーンを読み終えた時の僕の感情とすごい似てて、なんかね、置いてかれたって感じなんですよ。あ、それで終わるんだ。なんかプツンって物語が切れたっていう風に僕の中でに感じちゃって、その感じがね、すごい似てたんで、梶井元次郎さんをね、ちょっと思い出しちゃったんですけども、で、ちょっとね、話を戻して、この父と蘭っていう作品に対して、さっきも言ったんですけど、僕は男性としては、ね、あまりね、物語として、これがね、共感を生むものなのかどうかっていうのは、男性からするとよくわかんないんですけど、一個だけね、僕の中でも、なんか、過去の自分を思い出したことがあって、それがですね、子供の緑子っていう娘さん、主人公が女性の方で、その主人公の、妹さんが来るんですね。で、妹さんのお子さんが緑子っていうんですよ。で、その緑子っていう人が、いろいろと詳細ちょっと省くんですけども、その感情のはけ口として、その緑子がですね、卵を頭から叩きつけて、自分の頭に卵を叩きつけて、もうぐしゃぐしゃにしていくっていうあのシーン。で、それを見た、お母さんのマキコも、一緒になって卵を一緒に自分の頭にね、どんどん叩きつけて、割っていくシーンっていうのが、あるんです。その時ね、僕が思い出した過去の記憶っていうのが、僕がね、保育園の時に砂場で遊んでたんですけども、なんかね、悔しい気持ちというか、イライラした気持ちがあったんですよ。それがなんでだかちょっとわかんないんですよね。友達と一緒に遊ぼうと思ったら、断られたのか、それとも、自分が作った、砂の作品を壊されたなのか、それとも自分が使おうと思った道具を、誰かに横取りされたのかっていう、なんかわかんないんですけども、なんかイライラした気持ちがあったんですよ。で、それを、当時僕、保育園の、5歳とか4歳とかの僕が、どうにもこうにもね、そのイライラした気持ちを整理できずに取った行動っていうのが、その砂場にあった土をいきなり自分の口の中に含み出したんですよ。もう訳も分からず。で、それを見てた保育園の先生が、何やってるのって怒られた、その記憶がね、蘇ってきて、あの時ね、なんで僕がそんな行動を取ったかっていうのは、やっぱりね、5歳とか4歳っていう幼い自分にとって、イライラの感情があると。で、それを、多分やっぱりそこにね、友達がいなかったのかな。そこに友達がいたら、その友達と多分喧嘩することになるはずなんですよ。でも喧嘩する相手がいなくて、自分のイライラをぶつける相手がいなかった。じゃあどうしたらいいかってことになって、多分自分が、自分に被害を与えたみたいなもんだけどね。自分の口に、砂をいっぱい含んで、おえってなったっていう。多分それがね、当時の僕の、自分一人しかいない状況でのイライラのはけ口、整理のつけ方だったんだと思うんですよ。でしかも別に4歳、5歳だから、頭もそんなに考えられるような年齢じゃないし、だから、本来多分誰かがやっただろうっていう相手がいるのに、その相手がいないから、自分にそのエネルギーをぶつけるしかなかったっていう、そういうのをちょっと思い出して、この緑子の取った行動、卵をね、別にどっかに投げ捨てるとかじゃなくて、お母さんに当てるでもなくて、自分に叩きつけたってのが、なんかね、ちょっと似てるなって思ったんですね。自分の過去の記憶が蘇ってきて。
で、結果的に緑子としては、お母さんに対して口を聞いてなかったんです。お母さんだけじゃないんだけども、筆跡で、会話をしてるような親子関係だったんですよ。それが、その卵をね、ぐしゃぐしゃと割って、お母さんも一緒に、ぐしゃぐしゃと割ったことによって、そこからね、緑子がちゃんと喋るような子になって、一つその緑子の中での、イライラっていうのが、型がついて、整理がついて、母親とか周りの人と向き合うようになったのかなって思うんですよ。僕もね、さっきの話に戻りますけども、やっぱりその口にね、砂を含んで、先生と一緒にね、口を洗ってもらってる時、うがいしてる時に、やっぱりね、なんか自分のバカバカしさに気づいたんですよね。さっきまでもうどうしようもなくて自分に当たってたけども、その後自分のね、口を洗ってる時になって、なんであんなバカなことしたんだろうっていう風な気持ちになってきて、結果的にバカバカしいってことに自分で気づいて、だんだんと、自分のそのイライラっていうものに対して、自分自身で向き合うことができるようになっていくのかなっていう、そういうシーンを描いたのかもしれない。やっぱ純文学って、人間の気持ち、誰しもが、一度は持ったことがあるような気持ちを映す鏡みたいなもんだと思ってて、この父と蘭に関しては男性と女性で、基本的に物語の内容としては分かり合えないんだけども、感情のはけ口として使った方法っていうのが、僕の記憶を呼び起こしたわけであって、なんかね、みんな一度は通ったことあるよねっていう、そういう感情を呼び起こすようなものなのかなって思ってて、ちょっとまだね、今の段階でちょっとふわっとしてるような、純文学ってこういうものかなと、ふんわりとそういうふうに考えてます。はい、それでですね、今回は川上美恵子さんの父と蘭を紹介させていただきました。少しでも参考になったら嬉しいです。はい、それでですね、今回の動画はここまでになります。ご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。